まだあるんだよ。おいしい。なんかくすぐったいなと思って。あ、これコカマキリだ。びっくりした。3番も投げちゃった。ヤグルも好きなんじゃないのこのカマキリね。ね。いいねそれ。焦げたかな。サクサク。4人。綺麗に切れるうん。すごい綺麗。いい。お、焦げとる。いい感じ。これがお母さんです。一番チーズのりだ。いただきます。リンゴが美味しい。くるみが美味しい。くるみだね。どのトンネル入って。はい、せーの。こう。金魚。